将棋の藤井聡太竜王名人のファンの方なら誰でも知りたいと思っている内容を作成しました。将棋の第82期名人戦7番勝負の第3局が5月8、9日の両日、羽田空港第1ターミナルの大会議室で開催され、先手の藤井聡太名人が挑戦者の豊島将之九段を95手で破り3連勝した。名人奪還を目指す豊島九段は角番に追い込まれた。デイリー新潮の記事です。ご覧ください。勝った藤井名人は竜を作ったあたりは少しペースをつかめた感じはしたが、どういう構想で指すかなかなか定まらなかった。8、3、飛と打って主張が通った形になったと振り返った。定まらなかったと言いながら見事な展開だった。ボギー戦法で2筋を攻め立てるように見せながらも封じ手で打った1、6の角を3、8に引いて、豊島九段の8、2の飛車の上に狙いを定め、最終的に8、3、飛から飛車を殺すなど視野の広い展開となった。敗れた豊島九段は4、1、玉からまずい順になってしまい収まらない形になった。9、4、歩を指した方が良かったが自信が持てなかった。早い段階で均衡が崩れてしまったと話した。両1玉は1日目の34手目1時間47分も長考した守りの手を悔いた。また藤井名人の猛攻に耐えかねて56手目に攻め駒として温存していた銀を3、2に打った。これである程度守りは固めたが攻撃の幅はぐっと狭まった。3、2、銀を打ってしまうと攻めが薄い、他の手だと潰れると思ったと話していたが後悔している様子だった。棋士の敗戦の弁は攻めるべき時に守ってしまったというものが多く逆は少ない印象だ。野球に例えるなら見逃し三振した打者が凡打になってもバットを振るべきだったと後悔するのにも似る。言うまでもなく慎重になって守っていればいいというものではなく、攻めるべき時に守ってしまうと将棋では勝てない。そんなことは100も承知の歴戦の強豪棋士も名人戦のような大舞台では思い切って踏み込めない何か魔物のようなものが潜むのだろう。藤井名人の棒銀は珍しい。少なくともタイトル戦では見たことがない。かつては加藤一二三九段、最近では木村一基九段や飯塚勇気八段、渡辺明九段らの得意戦法だ。伊藤匠七段が藤井棋王に挑戦して敗退した棋王戦でも見せたが、以前より見かける頻度が減ったように感じる。棒銀は先手なら2筋の飛車の前に持ってきた牛を棒のようにまっすぐ進めて、後手の角頭の弱点である2、3の地点を潰して飛車が成り込むことを狙う。1筋や3筋に牛を置いて2、3を狙うが、牛を取っている間に潰して成り込むというのが簡単な手筋。もちろん様々なバリエーションがある。棒銀は振り飛車対策として有効な作戦と言われていた。菅井竜也八段や稲葉明八段らを育てた元 A 級棋士で兵庫県出身の名伯楽井上慶太九段は著書井上慶太の飛車は棒銀で戦え NHK 出版の中で、棒銀は手順がわかりやすく破壊力も抜群、棒銀をマスターしていただければ勝率もぐっと上がるであろうと記している。井上九段は苦手にしていた南吉一九段と名人戦順位戦の B 級1組で対戦した際、後手だったものの矢倉棒牛を採用して解消したことが A 級入りの大きなきっかけとなったという。これを機に兄弟子の谷川浩司十七世名人も矢倉棒牛を採用し、この戦法で当時の羽生善治名人から名人位を奪取して永世名人の資格を得た。井上九段は兄弟子の永世名人獲得に少しは貢献できたかもしれませんと話したことがあった。棒銀は将棋を覚えたての人が最初に使うことが多い筆者にとっても懐かしい戦法だ。藤井八冠も子供の頃棒銀が大好きだったそうだ。江戸時代からあるとされる古典的な戦法が AI 人工知能研究が全盛の今、名人戦の場で飛び出したのだから面白い
もちろんプロの戦いでは、ミス字を簡単に潰せるほど単純なものではない。本局で藤井名人は、途中から反対サイドを攻める両面攻撃を敢行し、これが見事に当たった。そのタイミングなどが絶妙だった。さらに、6段目に据えた竜の横利きが豊島九段の攻撃を阻んでいた。藤井名人は5月2日に行われた叡王戦5番勝負の第3局で挑戦者の伊藤七段に敗れて連敗し、1勝2敗の角番になっている。藤井名人はこの敗戦に心ここにあらずの表情で、手にした扇子がポトリと落ちるなど相当な衝撃だったことがありありと伝わってきた。最近藤井名人は敗戦後も感想戦で朗らかに談笑したりするが、それもなく寡黙だった。精神的に引きずっていなければいいがと心配したが、名人戦の本局を見る限りそれはないようだ。藤井名人が95手目、玉を守る豊島九段の歩に、2、4、歩とぶつけると、豊島九段は投了した。長考を繰り返した豊島九段の持ち時間は残り38分、藤井名人は2時間11分と大きな差がついた。時刻は午後5時43分だった。雁木の戦型を用いた豊島九段だが、その将棋には粘りが感じられなかった。投了の場面も王手ではなく、1、4、2銀を打って粘ることもできただろうが、どこか元気がなく淡白な将棋という印象だった。加藤九段も9日の日刊スポーツに掲載された、ひふみん愛で、本局はあっさりしすぎていました、と述べた。7番勝負のタイトル戦で3連敗からの4連勝は、2008年の竜王戦で渡辺九段が羽生九段と対戦し、防衛した際に成し遂げたことがあったが、ほとんど例がない。渡辺九段の再現となる豊島九段の奮起に期待したい。第4局は5月18、19日両日、大分県別府市の、割烹旅館もみや、で行われる。藤井名人の棒銀は、初めて見たと思います。機敏な対応で、効果満点でした。私も現役時代に得意としていた戦法です。棒銀は攻めが単調になりがちですが、素早く敵陣を突破できますし、仕掛けられた側は意外としのぐのが容易ではありません。やっぱり、議員は営業部長、ですから、会社で言えば外回りで戦果を上げてこそでしょう。2筋から正面攻撃をすると見せかけて、7から8筋へと攻めを転じた、B 面攻撃、も含め、藤井名人のいい手ばかりが目立ちました。一方、豊島九段の応手に、謎、が残りました。序盤、1筋の歩をついておけば、棒銀で攻め込まれなかったでしょう。2日目に入って、自陣の3筋に守備用で銀を打ち込んだ手は、敗着、です。ガチガチに固めたつもりでしょうが、あそこは玉が上がって受けて十分。銀が、内勤部隊、では、活躍の場がありません。それと終盤、藤井名人の B 面攻撃の先鋒を務めた銀に対し、7筋の歩をつきました。ここは銀取りで9筋に角を打てば、最強の頑張りになっていたと思います。本局はあっさりしすぎていました。これで3連勝ですか。苦戦した1、2局に比べて圧勝ですし、すぐに第4局があることを考えれば、藤井名人の初防衛がかなり濃厚と見ています。アベマの解説で秀逸だったのは、引き役野々原ミラン女流初段だった。封じ手の1、6、角打ちをはじめ、7、2、9、など、要所要所で藤井名人の次の手を当てた。展開もしっかり語っており、説得力があった。解説の金井光太六段も驚いていた。法政大学在学中の野原初段はまだ20歳だが、強くなることだろう。彼女も、子供の頃覚えた棒銀が出てきたことに驚いていた。大御所や中堅ばかりでなく、こうしたフレッシュな棋士たちが解説陣として登場するのも一興だ。最後にお願いがあります。2024年も、藤井竜王名人の八冠継続とタイトル番勝負の連勝を期待し、また、一般棋戦のグランドスラムも期待しつつ、さらに非公式戦でも勝利してほしいと思う方に、今後も藤井聡太竜王名人に関する情報をお伝えするためにも、最後まで見て、
忘れずにチャンネル登録とメンバー登録とグッドボタンをプチッとお願いいたします。次回の動画でお会いしましょう。